はい、こんにちは。みちこカレーです。毎度です。今日はですね、降ってきた、愛知県、愛知県民の森キャンプ場に向かっております。ここも公共の施設ですね。30分前までガンガンに晴れてて暑いくらいだったんですけど、到着1分前になりまして雨が降ってまいりました。なんででしょう。およそ200メートル先左方向です。あと1分ぐらいみたいですね。山の天気って本当に変わりやすいよね。この看板を入ります。よいしょっと。あれこれあそこに似てんな。奥多摩のあれに似てんな。到着です。はい、では荷物をリヤカーに乗せてキャンプサイトまで運ぶそうです。300メートルぐらいあるそうで、ちょっと坂道もあるみたいです。なので、女性は結構細かく運ばないと、リヤカー自体がこれ重いんで、男性は大丈夫だと思いますけどっていう風になっております。お、晴れてきた。よっしゃ。テントサイト A サイトになります。で、今日はここなんかね、シーズン中は常設テントが張ってあるとか8月とからしいです。でもう9月なんで撤去されてるんで、自分のテントを持ち込むと。なんか昔ながらのなんかキャンプ場って感じだね。
なぜかすき焼き作ってます。見えるかな。見えないか。いただきます。うまい。なんかキャンプ場ですき焼き食ってるってのがいいね。うまい。おはようございます。もう音が雨ですね。完全に雨ですね。はい、雨です。雨か。そうか。撤収が。雨が止んだかなと思ったらまた降ったりで、ちょうどこの洗い場が屋根ついてるんで、そこで、昨日の残りすき焼きを食べたいと思います。このすき焼きの鍋は僕が鍋もんするときにいつも使ってる鍋で、100円ショップのダイソーの、お菓子なんだろうね、お菓子のコーナーに置いてあります。お菓子のコーナーじゃない、お菓子を作る、道具が置いてあるコーナーに置いてあります。これ200円です。でテフロンというか、この黒い塗装か、テフロンじゃないかはすごい剥げやすいんですけど、あまり気にしなければ何回でも使えます。歪んだりはしません。ので塗装が落ちてくるだけです。で大きさもソロキャンプ用に鍋としてはちょうどいいんで、ルックス的にね。でいつも使ってます。皆さんもよかったら使ってみてください。